おはようございます、こんにちは、こんばんは、チャンネルズさやへようこそ。神田さやかです。今日はですね、ちょっと面白いことに挑戦してみました。実はこの動画ではないんですけども、次にあげる動画で、私がずっと歌いたかった大好きな曲を、カバーしてみました。こういう形で、カバーさせていただくって、ラジオ番組で前企画でちょっとやらせていただいたことがあるかなぐらいだったんですけど、あの時もリクエストで募ったりしてたので、本当に自分が好きな曲をっていうのは今回初めてかな。こうやって皆さんの元にちゃんと歌をとってお聞かせするっていうのは初めてになると思います。曲は路地裏ユニバースという曲なんですけども、もともと YouTube も大好きですし、動画サイト見るのがすごく好きで、そこでもう結構前に見つけた曲なんですけども、すごくですね、なんか独特のこうなんかノスタルジーを感じられて、すごく好きな曲で、元からね、やっぱりメロディーが素晴らしく美しい曲なんですけども、感想でですね、自分がすごく好きな、アーティストをやらせてもらってた時も入れさせてもらってたりしてた、こうコーラスワークとかで遊んでみたりとかしてみました。で、ディレクションなんですけども、今回セルフディレクションというか、特にプロデューサーがいてっていうことではなくて、自分で考えながら、組んで歌わせてもらったので、それもすごく勉強になって、今までその CD 出させてもらった時も、セルフでやってた時もあったんですけど、今回は特に元がねある曲なので、どういう風に、私がそれをカバーできるかっていうことをより考えながら歌わせていただきました。それでは次の動画で聴いていただくんですけれども、よかったら、感想とかまたお待ちしています。好評だったらまたやっていきたいなっていうふうに思います。それでは次の動画で聴いてください。ラジウラユニバース、どうぞ。